どうも PA です。今回はエンジンオイルの交換をしてみたいと思います。初めてです。素人です。完全に YouTube の知識だけなので正規の手順とは違うところもあると思いますが、温かい目で見守っていただければ幸いです。それでは行ってみましょう。PA チャンネル。PA チャンネル。PA チャンネル。
チャンネル。チャンネル。
何をわけわからないことをママをカメ撮影カメラを撮影してあれ知らない